この人たちはモンスターの調査や狩猟をするハンターなんだよ人がモンスターを信じられんナタばかりか私まで助けてもらったな本当にありがとう私はタシンナタの父の友で彼なき家とナタと暮らしていた 我々はハンターズギルドという組織のものですあちらがアルマとジェマナタから事情を聞き皆さんの救助と里を襲ったモンスターを調べるためここまで来ましたそうか奴を追っておじさんみんなは無事なのまずはそれだな あちらに居住区がある行こうこっちだ。あの日なたを逃がし穴を塞いだ直後から記憶がない覚えているのは迫り来る奴の姿のみだ目覚めたのは数日後だった体を動かせるようになったのはさらに後だった 我々は生き残ったものを集め眠る場所を作った次に墓を作った作り続けた永遠のようだった。 穴を塞いだがれきをどけ私は地下に降りたその途端足が震え出した外にってる千年もの間外を見たことがない我々がなんという場所にナタを送り出してしまったのだと心から悔やんだ 私は地下を長いこと歩いたがなたは見つからなかったきっと誰かに助けられたのだそう思っただがまさかそれほどまでに遠くに行っていたとはそんな僕だけが逃げて奴を目にした瞬間 我々は今日ここで全員死ぬと悟っただがせめてお前だけはと思ったんだよそれは正しかったと心から言えるきっと皆が同じ気持ちだ 君たちはこの里をを襲ったモンスターを調べていると言ったねはいナタが逃げる原因となった白いモンスターをおじさんあいつは何なのどうして里はこんな目にあったのナタそれを説明するには長い長いこの地の歴史を話さなくてはならないあの日はナタに。 森人のすべてを教える日だったついに先に住む日が来たんだなこっちこれは私たち森人が受け継ぐべき歴史遥か昔この地は竜土と呼ばれていた都だったのですかそう ここに来るまでに建物の中を通ってきただろうあれは巨大な竜頭を取り囲むいわば壁のようなものなんだそうだったんだうん竜頭の民は無限のエネルギーを使い自然を意のままに操った人々は高度な文明を築き上げ映画を極めたやがて竜頭は滅び 人も文明も技術も失われたが今も名残が残っているもしかしてナタが通ってきた地下道もあれはエネルギーを遠くに届ける連流脈エネルギーは今も流脈を通じて供給され続けているがそれらが各地にどんな影響を及ぼしているかはもうそうかつまり竜のって。 ここはリュートの中でもエネルギーが生み出される中心地私たちはそれを利用しているんだすごいこんなふうにも使えるものだったなんて <laughs> 森人はリュウトが滅んだ後もここを見守りとどまり続けているもう数えることができないくらい長い間 かつての研究記録が残されている。ほとんどは解読できないが。守り人とは何者なのですか。竜と時代。無限のエネルギーを研究し。さまざまなものを生み出した科学者の末裔だ。 科学者今はもうただの人に等しいがそうだったのですねこれは何と言っていいのかでもリュウノの使い方に詳しいのはそういうことなんだと考えると納得できるよ外にはその名で伝わっているのだな 我々は流入と呼んでいる森人は長い間外を見たことがないとそれはどういうことでしょうかうん竜とは千年前に滅んでね生き残ったわずかな人々はこの地を離れるもの 残るもの,の二手に分かれたソは残ることを選び我々の里シルドを作ったのだでもなんで先祖の人たちはリュートに残ったのリュートに滅びを招いたのはそこに住まう全ての人々の選択の結果だと伝わっている中でも森人一族は 滅びへの道の大きな一部を担っていただから祖は席を追い自らが招いた結果を見守り続けると決めたんだよ永遠にね永遠にってそんなの森人のソは何を成したのですかそれは後で説明しようきっとその方がいい 竜頭い,いえ流乳はどこで作られているのですか竜との中枢火層の奥深くに社があるそこにある竜頭と呼ばれるものこれが流乳の発生源だ竜頭それはどういったものでしょうか竜頭時代からあってね だが原理の解析も制御も我々の手ではもはや不可能になっている白いモンスターたちは流入に固執していました森人が生み出したものと彼らのこうした行動には関連があるのでしょうかそれは実際に見てもらった方が良いだろう君たちさえよければ案内したい ではその場に案内しよう皆さんどこかに荷物を置いて準備をあとだったら門の近くの場所を間借りさせてもらってもいいですかベースキャンプを作って他の調査員たちの滞在をお許しいただきたいのですそんな場所でいいのかもちろん自由に使ってくれそれとまた みんなに顔を見せてやってくれきっと喜ぶうんでは頃合いになったら門の前で待ち合わせよう になんだななんだか大きくなって知らなかった里がこんなことになってたなんて僕一人だけが逃げておばかさんあなたが逃げたことが私たちの一番の希望だったよごめんな一緒に行けずにあの時はもうどうにもできなくて一人で 怖かったよな怖くなんかなかったよ 森人の祖が生み出したものを見せよう頃合いは良いだろうかあの日あなたに教えようと思っていたものをそのすべてを見せると約束しよう今から行くのは私たちが眠り場と呼んでいる場所だ その前に言わなくてはいけないことがある佐藤を襲ったモンスターだが名をガーディアン・アルシュベルドというアルシュベルドやはり絶滅種のモンスターだったんですねですがガーディアンとは一体何でしょうガーディアンはリュート時代より 人に従い続けてきたモンスターの総称だえ従うってそれこそが森人が守り続ける秘密朝あしをどこまで行くのでしょうちょっとドキドキするねそれにしても従うとは。 僕少しだけど学んだよそんなに都合のいいモンスターいるわけないでしょ君たちはもう察しているのだろうガーディアンの正体を勉強生物 生み出した生命それがガーディアンだ今もこの前で生き続けている嘘でしょまさかね我々の祖がガーディアンを生み出した本当なんだ祖はガーディアンにいくつかの得意性を設けた一つ目は食べないことやつらは 竜とのエネルギーを唯一の糧にしていてね捕食の必要がないんだあの土砂熊グマやリオレースも流入に固執していました二つ目は寿命が存在しないこと故に繁殖の力がないつまり自然死しないと流入からエネルギーを取り続ける限りはリュートが滅んで以来ガーディアンは眠り続けていたが 近年なぜか目覚めつつあるんだここには豊富な流入がある奴らが離れる理由などないはずなのにアルシュベルドは外の世界に行ったガーディアンは元になったモンスターの性質が助長されている奴には特殊なモンスターが選ばれているようでねそれが絶滅種だったのですねその影響もあるのだろうか 奴は何かが違ったさまよい里を襲い外に飛び出した多くの森人を失ったがそれでも私たちはガーディアンを見守る以外できない使命を果たし続けるより他はおじさん僕ん外に出ていろんなものを見たよたくさんの人 生き物を精一杯生きてた命っていいように作って食べることも増えることも取り上げていらなくなったら閉じ込めてあいつはそこから逃げようとしたんだなのに僕は。 分からない誰が悪いのかなた外に出なければ君は何も見ることはなかっただが今は違う ごめんなさい僕ひどいことを言った考え方まで父親に似てきたんだなあなたお前の父さんには大事な役目があったんだそのペンダントには特別な作用があってね竜とのエネルギーをああ見せよう こっちだ 一時しのぎにはなタシーさん,みんなよくぞ無事でマユに隠れていたんだ一時的だがガーディアンをしのげるへえこれにまた助けられてしまったなありがとうしかし君はなんというアルシュベルドをご覧になりましたか信じられない が食べただなんて <laughs> ここを離れ食べることを覚えあれは本当にガーディアンなのかやつは一体何になろうとしてるんだ過去に同じ例はなかったのでしょうかどうだろう聞いたこともそうだ耳の型あの方ならわかるかも <laughs> 耳の何と言えばいいか我々森人に助言をくださる方とでも言おうか遠い場所で起こるさまざまをも聞いているお方で古い時代の歴史もよくご存じだ <laughs> その方はどこに離れた場所に里があるだが今道中吹雪上に巨大なモンスターまでうろつくようになってしまった 我々も長らく訪れていない <laughs> 行きましょうそれしかないよ無理だあれをどうにかできるとは思えないおじさんこの人たちならきっと大丈夫 <laughs> しかし僕も行ってくるよその耳の肩にあいつは何なのかを聞いてみたい あなたをよろしくお願いしますそれからアルシュベルドのことも、うん、寒いってことはいろいろ準備しないとねええ一度森人の里に戻りましょう、うんうん